ご視聴ありがとうございます。今回は都心の真ん中にある奇妙な2駅のご紹介です。なぜか2つに分かれた不便なホームと一見何の変哲もない隣の駅のホームに隠された土地の有効活用に注目です。地下に全く痕跡がない理由と深くなりっぱなしのトンネルの謎とは一体何でしょうか。私が今乗っているのは東京メトロ日比谷線の北千住方面行き列車です。次は都営浅草線と接続する東銀座駅。日比谷線と浅草線はそれぞれ東京オリンピックの時期に競うように建設が進められた路線で、この東銀座駅と人形町駅の2カ所で交差しています。一つ手前の銀座駅との距離が近いため、速度はそれほど上がらないまま入線です。人形町駅では日比谷線が上で浅草線が下ですが、この東銀座駅では両線の位置関係はそれぞれ逆になっています。そしてこの位置関係が今回の話にも大きく関わってきます。浅草線の乗り場を目指す前に構内図を確認です。二つの路線は十字型に交わっているわけではなく L 字型に近い交わり方になっています。また日比谷線が島式ホームなのに対し浅草線は相対式になっています。歌舞伎座が最寄り駅なのが由来となっている模様を眺めながらエスカレーターに乗って一つ上の階層にある浅草線の乗り場に向かいます。階段を上がってすぐのところに改札口があります。ずらりと並んだ券売機のうち左の3台が東京メトロ、右の2台が都営地下鉄。上にある路線図も両者で分かれています。メトロの方だけ裏にライトが仕込まれているあたりに両者の考え方の違いが伺えますね。都営と東京メトロでは運営主体が異なるため、ごく一部の駅を除いて改札や設備が分離されており、この東銀座駅も例外ではありません。エスカレーターを上がって正面には浅草線の乗り場がありますが、改札を抜けなければならず、乗り継ぎ割引はあるものの、運賃計算も基本的に別々です。島式ホームだった日比谷線に対し、浅草線は相対式なので、改札周辺には、こちらが西馬込方面のホームである旨の案内が掲示されています。改札機にもこの通り案内がベタベタと貼り付けられ、頭上にも停車駅付きの案内が貼り出されています。この案内はラミネートされた紙で作られており、列車入線時にはパタパタと揺れるので、結構な存在感を示しています。ただしこのホーム、少々奇妙なところがあるのに気づきます。先ほどのカットにも映っていましたが、線路の向こうは壁になっており、反対方向の線路はここからは見えません。この壁はホーム全体にわたって設けられており、ホーム上に反対側の線路が見える場所はありません。この駅、2つのホームは完全に分離されており、改札内での行き来ができないのです。先ほどのパタパタ案内にも、反対ホームへは改札外の連絡通路を利用するよう促す文言もあります。この案内は改札周辺に並んでおり、誤って改札に入る人が相当数いることが伺えます。左にある柱の横にも似たようなものがありますが、よく見ると、これは方面案内があったところに上から重ねて貼ったものであり、都営地下鉄の苦労が忍ばれます。ホームの中から反対の2番線ホームには行けないそうなので、連絡通路を使って反対側へと行きましょう。連絡通路は改札外にありますが、通路への動線はホームとは簡易的な柵で仕切られています。都心部でたまに見られる2階建て構造の駅なのかと思いきや、一旦180度回り込んでから下り階段になり、さらに180度回り込んで下の階層に移ってから西馬込方面ホームの下をくぐり抜けていきます。そして注目すべきは線路をくぐる部分です。天井も低く、なんだか圧迫感のある雰囲気ですが、それ以上に大事なのがこの通路の長さです。よくある相対式構造の駅の通路に比べて断然長く、この駅の構造の特殊さが伝わってきます。階段のたもとで床のタイルが斜めになっているのには何か理由があるのでしょうか。そして反対側も同じ構造になっており、上の階層に上がっていきます。階段を上がって正面に見えるのが反対の押上方面行きホーム。この駅、どうやら2階建てになっているわけではないようです。改札の真上には先ほど見かけたのと同じような案内があり、改札機の横にも色こそ違うものの方面案内があります。ただしこちら側の改札は反対側とは少々異なる部分もあります。地下通路のうち
銀座駅がこちらに近いためか、駅長事務室はこちら側にあり、多機能券売機もこちら側だけにあります。両線のホームはちょうど中間で交差しているわけではないため、日比谷線の階段は向きが左右対称になっておらず、また、左側にある階段は日比谷線ホームの端につながっています。西馬込方面、押上方面とも、改札はホームにベタ付きになっていましたが、浅草線ホームの改札はこの2カ所だけではありません。両線が L 字型に近い配置で交差しているこの駅、改札は西馬込寄りに1両分程度寄っており、距離のある押上寄りの終端部には、それぞれのホームに1カ所ずつ改札があるのです。先ほどの連絡通路を見る限り、線路の間に何かがあることは想像できますが、それが何なのか全くわからないため、ヒントを求めて進んでいきましょう。ホームの端の方まで進むと広告看板もガラガラで、寂しい雰囲気になってきます。ちなみにこの駅、ホーム上の駅名板は他の駅と変わらないタイプですが、線路壁面の駅名板はラインが細い、ちょっと古めのデザインです。そして人気の少なさのため、この先の改札は始発から終電まで開いているわけではありません。ホームを過ぎてさらに進んだところに、もう一箇所の改札があります。人気は全くなく、日比谷線との乗り換えには用いられないこともあって、先ほどの改札よりも利用者が明らかに少ないことがわかります。そこそこ幅の広いカウンターに、精算機は1台だけ、改札機も少なく、哀愁が漂います。改札の外側には、日比谷線の改札と、西馬込方面ホームでは行けない旨の掲示があります。もともとはお知らせボードなのですが、実情を組んでか、ご注意くださいボードに改造されています。ちなみに、西馬込方面ホームにはボードを使った案内まではなく、真っ白なお知らせボードしかありません。不便な構造が気になりますが、たもとにある構内図を見ると、線路間隔が開いていることが視覚的にもわかるようになっています。一方、一度地下に入ってから逆戻りするのは利用者への負担が大きいため、途中の階段でもアナウンスが流れ、英語でのアナウンスもついています。ここは2番線成田空港方面、浅草線 A8 出入り口です。駅の出口のうち、ここと反対側の2カ所には、浅草線の駅ナンバリングしかついていません。とうとう地上に出てきましたが、これまで見てきたカットだけでは、ホームが離れている理由はわかりません。以前取り上げた、東京メトロ南北線と都営三田線の共用区間には、ホーム階と改札階の間を空調機械などを収めるフロアにしている駅があり、エレベーターにドアがありましたが、今回はそのような痕跡はなく、地下通路にも何の痕跡もありません。それもそのはず、上下線の間にあるのは、鉄道施設とは無関係のものだからです。その謎は、この道路を反対側に渡ることで解けます。広いのは線路の間隔だけでなく、道路も同じです。広めの中央分離帯かと思いきや、交差点を離れた場所には、掘り込まれた場所に別の道路があります。実は浅草線の上下線の間には、国道のアンダーパスがあるのです。アンダーパスの上には部分的に車線がはみ出しており、空間は右折専用レーンとしても活用されています。ちょうど正面に見えるのが日比谷線との交差地点であり、このアンダーパスは、東銀座駅の前後700メートルほどにわたって続き、全部で4つの交差点をくぐっています。浅草線の線路は、一つ手前の新橋駅を過ぎ、S 字カーブを抜けたあたりで上下線が離れます。そして高さを上げ、上下線が離れた状態のまま東銀座駅に入線します。このあたりで、アンダーパスが上下線の間に入ってくるというわけです。高さを上げずにアンダーパスの下に潜り込めば上下線が離れずに済みますが、そうすると浅草線の下を走る日比谷線がさらに深い場所になり、隣の銀座駅との高低差を吸収しきれないため、今の位置関係になったようです。なお、両線が改札内で乗り換えられるようにする構想もあったようですが、最終的に見送りとなっています。ただしこれまでの映像から見る限り、比較的小規模な改修で改札を統合できるようになっているようで、この設計が生きる時が来るといいですね。また、改札の外に1カ所しかない連絡通路ですが、計画当時は改札内外にそれぞれ設ける構想もありました。浅草線と日比谷線との交差部分は一見ゆとりがあるように見えますが、実際にはアンダーパスが中央を貫いているためスペースはそれほど広くなく、連絡通路は日比谷線のトンネルを避ける必要もあり、通路は改札外の1カ所のみとなりました。
道路交通をスムーズにするためのアンダーパスですが、しわ寄せは結構多くの場所に来ているのがわかります。一方、東銀座駅を出た浅草線は、再び下り勾配で高さを下げていきます。離れていた上下線はほどなく接近して合流し、東銀座駅の手前と同じ、普通の複線箱型トンネルに戻ります。平凡な見た目ですが、この動画はここでおしまいではありません。次の宝町駅は、他の路線との接続のない単独駅です。そしてホーム自体は普通の相対式で、一直線になっています。東銀座寄りには2つのホームを改札内で結ぶ連絡通路もあり、東銀座に比べると単純な構造です。初期の計画には駅が設置される予定がなかっただけあって、乗降客数は両隣の駅よりも大幅に少なくなっています。東銀座の直後で一度高さを下げた線路は、高さを特段戻すことなく宝町に続いています。構内はまさしく普通の地下鉄の駅といった感じで、ホームが深い分、柱も太くなっています。浅草線で最も直近にホームドアが整備されただけあって、センサー部分の天井には蓋がされていません。ホーム後方の連絡通路はリニューアルから取り残され、寂しい雰囲気が際立ちますが、これといった特徴はありません。急行の文字が隠された改札周辺の案内、そして放送室らしき建屋など、小さい駅の割に見どころ満載な感じですが、それらは一旦置いといて、ホーム後方の改札から地上に出てみましょう。正面のエスカレーター付き出口が、銀座線の京橋方面に伸びるものです。ただし一旦地上に出るため、地下で繋がってはいません。向かって左側の階段から出口を目指します。なお、駅の両側で街の賑わいに差があるため、反対ホーム側の改札には、改札正面のエスカレーター付き出口はありません。この階段もリニューアルされたらしく、綺麗な仕上げになっていますが、地上の光は遥か先から漏れています。この駅、出口が随分遠いように見えないでしょうか。一旦高さを下げたまま宝町に続いているので、ホーム全体が深い場所にあり、階段は東銀座よりも長いのです。この駅は、おおむね地下2階分程度の場所に位置していることになります。そして地上に出ると、先ほどと同じく幅の広い道路の中央に、国道のアンダーパスがあります。道路側は東銀座と同じような構造ですが、線路の構造が異なるのには、もちろん理由があります。その一つ目が、あの向こうで道路を横切る、高速道路の存在です。浅草線が建設されていた当時、あの場所には川があり、浅草線はそれをくぐる必要があったため、高さを下げているのです。なお、隣の日本橋駅の押上寄りではまた別の川をくぐっているため、その直前にある日本橋駅も、同じように地表から深めの場所にあります。ただしよく見ると、少々変わったところがあるのに気づきます。浅草線がくぐっている川は、宝町駅のギリギリ手前程度の位置にある一方、前面展望にもあった通り、浅草線は東銀座駅を出て早々に高さを下げているのです。東銀座寄りまで移してみると、川の位置と線路が高さを下げた位置が大きくずれていることがわかります。また、宝町、日本橋間は勾配のない平坦な線形となっているため、ここには地上から深い場所にあるトンネルが延々と続いていることになります。もちろん、駅の間を浅いトンネルにしてしまうと、列車が走行するときに電力が無駄になりやすいというデメリットがあるため、平坦にしたのは理にかなっていますが、これら深い場所にあるトンネルの真上にある空間は、アンダーパス以外、そのまま無駄になっているのでしょうか。その疑問を解く鍵が、宝町駅の日本橋寄りにある別のアンダーパスの途中にあります。向かって左側では別の道路が合流し、その奥でまた別の道路が分岐しています。実はこのアンダーパス、単に交差点をくぐってショートカットするだけではなく、もう一つの大事な役割があるのです。それが、先ほどのカットを撮影した歩道橋のたもとにあります。構造だけは地下鉄の出口にも見えそうなこの設備、入り口には宝町駐車場と書かれています。そう、宝町駅の日本橋より、アンダーパスが一旦地上に出る場所には、地表とトンネルとの間に駐車場があるのです。この階段は段の幅も狭くて傾斜もきつく、狭い土地で設計したことが伺えます。正面には B と書かれていますが、この駐車場は全部で4つの区画に分かれており、それぞれ50台程度、合計で200台程度の車が止められるようになっています。30分ごとの時間貸しに加え、1ヶ月の定期券、
駐車割引券に回数券にワンデーパスポートなど、多彩なニーズに応えられます。そして、このようなアンダーパスをつないだ駐車場はここだけではなく、東銀座駅の手前から日本橋駅の手前まで合計4カ所あります。駐車場が H 型になっているのは、アンダーパスにつながった入り口と出口を表すものであり、東銀座駅を出てすぐに浅草線が高さを下げていたのは、新京橋駐車場の入り口道路にスペースを譲るためです。浅草線のトンネルの上にある4つの駐車場は、180台から220台まで、合計780台の車を止めることができます。これらの駐車場の計画は、浅草線の路線計画がある程度固まった後で追加されたため、設計の見直しや各種調整が大変だったそうです。ただしこの時建設された駐車場は、車の流れをスムーズにするアンダーパスとともに、東京都心の交通を支えています。ご視聴ありがとうございました。